ハウスコインガイズ、どうも GPH です。というわけで今回はですね、つむつむで高得点を取るためには結局どうしたらいいのっていうね簡単な解説動画というか攻略動画をお送りしたいと思うんですけど、今回はプレイ動画はなしです。はい、本当に喋るだけです。べしゃりですね。で、まあここにね、彼女がいます。はい、彼女がいます。こんにちは、よろしく。こんにちは。はい、聞こえたかな、わかんないけどとにかくね、高得点を取るためにこういろいろ動画とか見たりとか、あるいはこう攻略サイトとかね、見ていると思うんですけど、どうしたらいいんだっていう話じゃないですか。結局その特にプレイしてる時なんて、そんな意識なんかそんな全然できなくて、僕もそうだし多分ほとんどの人そうだと思うんですけど、一個ずつこうやっていけばいいと思うんですよね。まずそれをまず念頭に置いてもらって、まあ大体大まかにこう、僕はですね、今回4つのポイント、これをですね、紹介したいと思います。はい、まあ基本的に僕が意識していることですね。当然ですけれども、これでできるようになるかね、エミも。ならない。嘘まあとりあえずやっていきましょうまず一つ目はですね、プレイ時間を伸ばそうというものです。プレイ時間ね、伸ばすためにどうしたらいいんだって話になるんですけど、まあ簡単に言えばタイムボムを作ることと、あとフィーバータイムに何回も何回も入ること、あとは、そうだな、まあそんなとこですよ簡単に言えばね。わかる？わかる。わかるね。よしよし。で、タイムボムを作るためにはっていう動画が別にあるんで、そちらをぜひねご覧いただきたいと思うんですけれども、あとね、フィーバータイムこう何回も入るためにということで、フィーバータイムが終わった後にすぐフィーバータイムに入る。そうするとその普通の時間が短くなってフィーバータイムに入るところがまたすぐ来るんで、その分ね、多く、時間が伸びます。まあ5秒ですけど、わかったかな。フィーバータイムは5秒なの。フィーバータイムに入ると5秒追加される、うん、だからこうより多くのプレイ時間を得ることができるんだよね、うん、わかったかな。じゃあフィーバータイム中にまたスキルを貯めとけばいい、うん、そういうこと。それかボムを貯めとくっていうのも一つの手かもしれない。だからそのスキルをフィーバー中の最後の方を使っちゃうでしょ、うん、そのだけどボムは残るじゃん、うん、でその例えば4個ぐらいあるとするでしょ、うん、それでフィーバータイムが終わりました、パパパパンと消します、すぐフィーバーに入りますみたいな、うん、そんな感じの発想。 OK？ OK。 そういうことですよ。2つ目のポイントはですね、ツムを手に入れて育てようっていうことです。で、まあこれそんなの当たり前じゃないって思うかもしれないんですけど、特にね初心者の方ってこう穴あきが結構多いじゃないですか。でこの穴あきをできるだけ少なくしていく、そうじゃないとこうスコアがねもう低いんですよ本当に。この持ってないツムでやってもその例えばなんか100とか本当に少なくて、100もないかもしれない、本当にすごい低くて、そのなんていうの、初期値っていうかその普通の値もう固定で低いレベルの、だからこうあんまりいいスコアはやっぱどうしても出ないんだよね。だから育てていって、例えばスコア1000とかあるいは1500とか900でも全然それだけで、だって100と900だったら何倍の差がある？9倍。そう、9倍な、そんだけの差が出るってことなのやめて。だから育てていくことも大事だし、うん、あとそのツムをゲットするだけで、例えば最初がもう120とか200とかあるやつもいるから、そうするだけでだいぶ変わってくるんだよね。というわけで、ハピネスボックスでもあるいはプレミアムボックスでもね、引いてもうどんどんね自分の持ってるツムの種類、これを増やしていって、そいつらをね育てていきましょう。それが高得点への2つ目のポイントでした。というわけで3つ目のポイントです。さっきの NG 集だな、うん。3つ目のポイントはですね、高得点が出やすいツムを使おうというものです。思いっきりこっち見てるからね俺で、まあ高得点が出やすいツムとしてね、まあほとんどの攻略サイトとかあるいは僕の動画でも紹介してるしっていうツムを言うとですね、まあピグレット、シンデレラ、サプライズエルサ、マレフィセントなどですね。これ特にピグレットっていうのはそのスキル自体がそのプレイ時間を伸ばすものなので、その最初の1つ目のポイントとこう合致しますよね。なので、非常にその高得点を出す人、例えば1億点2億点3億点、あるいは今度そのなんだ2回のあれじゃプレイヤー最強プレイヤー決定戦みたいなやつのその出てくる人たちっていうのは大体多分ピグレットを使っていると思います。はい、
そうじゃないとね、あのシンデレラでも1億点は出るみたいなんですけど、まあ、ある程度限界がどうしてもあって、だからピグレットの方がこうやっぱり重宝されるというかね、本当にすごいこう高得点を出す人っていうのはピグレットを使ってるんですよ。で、まあ、サプライズエルサもあのシンデレラもそのタイムボムを出しやすいという点ですよね。例えばサプライズエルサだったら3本で消してみたりとか、あるいはシンデレラだったらこう10個ずつ消していったりとかね、まあやっていくってことですね。あとマレフィセントは、まあたくさん消せる、何回もできるっていうのが多分原因かなと思います。ただマレフィセントドラゴンが登場して、マレフィセントドラゴンの場合はスコアボムも一緒に消せるんで、その分こうより多くのスコアを同じようにやってもゲットできると。まあ僕はマレフィセントは苦手なんであんまりうまくはできませんが、まあ高得点が出しやすいものの一つとして言われております。そしてたださ、これだってねスキルレベルを上げなきゃダメなんだよ。まあマレフィセントはまあ別としても、まあ僕もできないしまあ難しいわけね。サプライズエルサもそのスキルレベル6にならないとそのやり方を使えなかったりとかね、あるいはシンデレラも4ぐらいないと、それこそ僕もね4で一応1000万出るじゃん、だから4以上あった方がいいかなとかさ、あとピグレットもやっぱりスキルレベル3ないとこうプラスの時間が少なくなるんであれなんですけど、まあおすすめスキルレベル1からね高得点が出るやつ、僕はヨーダを押しています。はい。であのヨーダのスキルっていうのは要するに時間を止めてその間にこう積むガーって消して、こうそれが全部一塊でドーンとそのスキルの発動時間が終わったら消えていくってやつなんだけど、それにスコアボムをこう入れてあげる、そのスコアボムを消してあげることでその分追加されるわけ、上乗せドーンと2つあればさらに倍みたいな、さらに倍っていうか、まあその分さらに上乗せみたいな、うん、もう一個負けみたいな、もう一個負けっていう感じなのねだからスコアボム2個消したら3倍のスコアが出るという感じなんですけど、詳しいことはね僕の動画を見てください、また別であるんで、はい、2分解説のやつがねおすすめですよ。では最後の4つ目のポイントに行きましょう。4つ目のポイントはですね、アイテムを使おうってやつですね。まあある意味それ最初にやるべきじゃないっていうことなんですけど、意外にね盲点となっているようなところですね。高得点出したいとき使うアイテム、使うよね、うん、何使う ?4 つのやつと、うん、スコアのやつ。スコアのやつ2つだけしか使わないの？だってコインないもん。コインないからもうねあれなんだよ、それはねもうねどっちを選ぶかだよ本当に。コイン減ってでも高得点を出したいか、減らしたくないか、高得点を出さないか、どっちかしかなくて、それこそだからこそ高得点出したいときは一発勝負みたいな、1週間に1回でもいいし、そうすればねランキングで上の方に行けばコインゲットできるかもしれないしね、そのそれ以上のできないまあ強い人、まあエミの場合ね俺がいるから1位には絶対なれないからねなれないまあそういう世界なんですよもはや。でただやっぱりねスコアアップのやつと、あとその4種類に減らすやつ、あとボムを作りやすくするやつとプレイ時間を伸ばすやつ、これがあるとだいぶ変わってきます。プレイ時間を伸ばすっていうのは最初の一つ目のポイントのあれですよね。でボム出しやすくすることによってタイムボムをね出しやすくするということになります。さらに4つ目にすることでツムを消しやすくしてスコアアップを最後に出すということですね。 10% プラスだったっけね確かね。だから今僕は 25% プラスがそのレベルボーナスでついてくるんで、 35% そのプレイで出したスコアに上乗せされる。だから1000万点仮に普通のプレイで出したとしたら 30% 上乗せだから1300万点になる。だからだいぶすごいでしょ違いが、うん、だから絶対やるべきだし、あとプレイヤーレベルも上げておくべきなんてね。でもそんな急に上がらないじゃない。だからまあそこはなしとしても、でもスキルそのだけどそのスコアアップのアイテムは使っといた方が絶対いいっていうのは分かるよね、うん、そういうことな、分かったかな、うん、うん。というわけでおさらいいきましょう。プレイ時間を伸ばす、ツムを手に入れて育てる、高得点が出やすいツムを使う、アイテムを使う、今思いっきり見ながら言いましたけど、まあ、この4つのねポイントぜひ覚えておいてください。それがあればね、基本的に
基本的には大丈夫です。あとはまあ それぞれのツムの使い方だったりとか、あとはプレイヤーのそのレベルとかそういうのがあるんですけど、まあそこはね、まあ後々というかこうやっていくうちに分かってくると思うし、あるいは僕の動画にもそういうやり方だったりとかの解説の動画があったりとかするし、あるいは攻略サイト見たりとかしてもいいだろうし、あるいは友達に聞いたりとかね、上手い人に聞いたりとかしても全然分かると思うんで、ぜひねそういう方法でやってみてください。というわけで、分かったかな。分かりました。はい、というわけで初心者の僕の彼女が分かったところで終わりにしたいと思います。 GPH でした。バイバイ。バイバイ。最後まで見てくれてありがとうございます。まだチャンネル登録してない人はぜひチャンネル登録をお願いします。僕のチャンネルにはたくさんの動画があるので、ぜひそちらもチェックしてみてください。またね。 I couldn't sleep last night. My mind was somewhere else and I tried not to wake you up from dreaming. How do I tell you that it's all because of us I'm awakeBecause of what I'm feeling というわけで、2つ目の質問じゃないや2つ目のポイント というわけで3つ目の質問に行きます。質問俺質問って言っちゃうね